はい、マティです。久々ですね。パトリオットちゃんに乗るのも久々です。ということで今日はワークマンの焚き火に強いウェア、これを着てお送りしたいと思います。まあ、ちなみにこれ2900円だったんですけども、めちゃくちゃ安いですね。しかもね、おしゃれです。まあ、そんなことはいいんですけども、今日はね、久々に東京の街をパトリオットで走っております。で、今日のテーマなんですけども、まあ、改めてですね、パトリオットという言葉を、まあ、じっくりちょっと見ていこうかなと、思いますので、みんなと一緒にね、見ていきたいと思います。ちょっとパトリオットのこのミッションについて感想を話していきたいなと思うんですけども、パトリオットは6速の CVT 無段階変速って言うんですけど、僕もちょっとあんまりよく分かってないんですけども、まあ、無段階変速 CVT と言われるミッションがついております。で、シフトレバーを左右に倒していけば、左側がマイナスですね、で右側がプラスで、シフトダウン、シフトアップができるんですね。普段はメーター表示はドライブになってるんですよ、 D に。で、走っててちょっとそのエンジンブレーキかけたいなとか思った時に、左にポンポンポンってやれば、ドライブの隣にですね、6とか5とか4とか3とか2とか1とかいう数字が出てきて、シフトダウン、シフトアップっていうのができるようになるんですが、まあ、正直ですね、あんまりその5から6にポンって一つ落としたとしても、エンジンブレーキかかってる感じしませんね。まあ、今度ね、ちょっと山のね、くねくねした道とかもし走るとかあれば、こっちの方が走りやすいかどうかっていう検証をね、またしていきたいと思います。まず内装ね、ちょっと見ていきたいと思うんですが、前回後部座席やりましたんで、この運転席周りをもう一度プレビューしていきたいなと思うんですね。で、こちらがですね、メーターになります。 QL メーター、スピードメーター、タコメーター、温度計ですね。で、スイッチ入れたらジープっていう文字が出てきまして、それぞれのメニュー画面が変わる液晶が出てきますね。で、今ね、カチカチしてたのがこのボタンなんですけど、このボタンを押したら、あとどれだけ走行距離が走れるかとか、今の推定の、まあ、燃費とか、まあ、燃費って言っても 100キロ走るのにどれだけのリッターがかかるかっていうのが出てくるんですからね。で、これを押せば方角と気温に戻りますということですね。で、こちら側にあるのがクルーズコントロールですね。クルコンがあります。で、オートエアコンがついてます。3つついてますね。これ操作しやすいですね。例えばグローブとかはめててもガガガって操作がしやすいですね。で、ここにシートヒーター、それと横滑り防止ボタンのオフボタンで、ハザード、ライトの調整ですねがついてます。で、こちらがシフトで、ここが無段階のプラスとマイナスのオートスティックついてまして、一番こっちにホールドをすれば、こっちにホールドすればドライブに戻るって感じですね。で、小物入れはちっちゃいですね。でも、こういう便利ですね。これ蓋がないんですけども、ちょんと置くのはすごく便利です。で、ここもちっちゃいですね、ここね。あと、ジュースホルダーはこの2つです。で、こちらがですね、4駆のロックボタンですね。これカチャッと上げればロック、もう一回カチャッとすれば解除って感じです。はい。まあ、シートもね、黒でかっこいいですね。あと、この窓がですね、フロントのウィンドウがものすごくね、狭いんですよね。なので、停止線で止まっても信号が全然見えなくて、こうずっとこう見なきゃ見えないっていう感じですかね。こちらがですね、ドアミラーの操作するやつで、これをこうやればドアミラーが閉まって、で、こうすればドアミラーが開くって感じですね。で、右のドアミラーの調整、
左の調整、このレバーを動かしたらミラーが動くって感じですね。はい、あとはもう普通ですね。じゃあパトリュットのね、外をちょっと改めて見ていきたいなと思うんですけども、これは2011年の最終なんで、もう本当2011年12月登録のやつなんで、もう最終のやつですね。でバンパーは下が樹脂の黒くなってますね。でここにフォグランプがついてます。で牽引フックどっから出すんかな、ここかな、まあ、この隙間からゆくゆくね牽引フックみたいなのもつけたいなと思ってますね。でこれが噂のセブンスロット、1、2、3、4、5、6、7ですね。結構ねしっかりしててごついんですよね、うん、でおめめちゃん、おめめちゃんでまん丸のおめめちゃんと思いきやちょっとね楕円っぽいんですね。そしてここにモパーのマークがついてます。はい、足回りです。こんなスプリングがついてますね。タイヤは2156017ですね。でノーマルのホイール、アルミホイールです。これかっこいいですよね、これ気に入ってます。ジープのマークがついてて、そしてここにパトリオットという文字ね、立体のありますね。で樹脂になってます。で可愛らしいここにマーカーがついてて、でこのカメラでこの辺の視界がね悪いところを映して、内側のこのドアパネルのところにちっちゃなモニターがあるんで、そこに映し出してますね。まあこれをつけることによって、日本車にここにねニョキッと生えているキノコみたいなミラーは使わなくていいっていう形になってますね。まあこれ似合わないでしょうね、こんなところに生えてたらね。はい、そんな感じですね。ドアトリムはこんな感じで開きます。でここにねついてるんですよ、鍵穴が。でここしかついてないです、運転席側ついてないんですよ。これどういうことかって言ったら、多分左ハンドルだった時の長折りでしょうね。だからこっちしかついてないんでしょうね。なのでこの助手席側を開いたところに、このボンネットを開けるねレバーがついてるんですよね。この辺もしっかりしてますね、ヒンジも。ちなみに後ろのドアを開けたらこんな感じです。前も後ろもね大きなこのねスピーカーついてますね。さあ後ろ回ってみましょう。もうカクカクとしててねかっこいいですね。でルーフレールは途中までのタイプになってます。久々にパトリオットのね動画の方を上げたくて撮影を、しておりますけども、今日はねちょっとパトリオットのね外装内装、それと、まあ、シフトのね、感じはどんな感じかっていうのだけねやらせてもらいましたけども、でまた他にもねリクエストいただけましたら、今っているできることはね動画にしていきたいなと思います。一つ、セキュリティの、動画をっていうリクエストをもらってるんですけども、ちょっとね今度イマティがやっている焚き火っていうね、古民家ファーム焚き火っていう千葉の山奥に行った時にねやってみようかなと思います。街中でちょっと音出ちゃったらねあれなんで、ということで、そういうのもね撮っていければなと思っております。まあ、久々だったんでねちょっとパトリオットね撮りたいかなとか思って、まあ、こんな動画になりましたけども、もしよろしかったら、チャンネル登録の方もねお願いしたいと思います。それではまた、今Tチャンネルでよろしくお願いします。